少子高齢化、人口減少、人生100年時代の到来。近年、私たちを取り巻く社会環境は大きく変化し、今まで通りの仕組みでは対応できなくなってきています。今月から始まる校区ゼミ通信では、多可町の地域共生社会に向けた取り組みについて紹介します。こんにちは、多可町地域共生推進協議会の藤井です。私たちは子どもからお年寄りまで、すべての人がお互いに助け合いながら生きがいを持って暮らせる社会、地域共生社会を目指して平成30年度から活動しています。今月は高齢者への生活支援、外出支援についてお話します。昨年、町内の65歳以上の住民3000人を対象にしたアンケート、健康と暮らしの調査が行われました。その調査結果について少し紹介します。高齢者が暮らしやすい地域を作るためのニーズとして、有料でも利用したいサービスは何ですかという問いに、病院、スーパーなどへの送迎 25.9%、 草刈り、水やり 25.2% と答えています。また、無報酬、実費程度であっても手助けしてもよい事柄は何ですかという問いには、病院、スーパーなどへの送迎が 27%、 草刈り、水やりが 14.7% という結果が出ています。アンケートから約 25% の人が支援をしてほしいと考えていて、それと同じぐらいの割合の人が手助けをしたいと考えているのが分かります。でも、実際に困ったことが起こった時、助けてと声を上げられる人はどれくらいいると思いますか？なんと、たったの 5%。 助けてと言える環境づくりが必要です。送迎や生活の中の手助けなど、高齢者の生活支援活動はすでに始まっています。中区の NPO 法人ジーバと八千代区のちょいぼらグループ八千代お助け隊です。最近、依頼が増えているそうですが、少ないメンバーでのボランティア活動ですので、すべてに応えることはできません。こういうグループがたくさんできるといいですね。生活支援に興味はあるけれど、どうしたらいいかわからない、そういう声を聞きます。協議会では生活支援活動を進める解説書を作りました。一人一人が身近な一隅、片隅に目を向けることで、地域でのご助意識が高まってほしいという思いから、タイトルを一隅と名付けました。その一部を紹介します。日曜日の夜、衛星写真で見つけた山の中のポツンと一軒家を訪ね、その暮らしぶりを伝えるテレビ番組が人気です。家が立ち並ぶ里の集落にも、目には見えないポツンと一軒家がありませんか？気を使って SOS が言えない人はいないでしょうか？誰にも相談できずに一人で困っている人を見つけたら、地域包括支援センターの職員や民生委員さん、区長さん、ご近所さんなどが集まって、どんな手助けができるかを相談します。
これを地域ケア個別会議と言います。今までのように区長さん、民生委員さんだけに負担をかけるのではなく、地域のみんなで支えるワンチーム体制です。運転ボランティアがしたくても、もし事故が起きたらと心配する声を聞きます。料金はどうなるの、届け出はいるのかなという疑問に対する説明も載せています。最初の一歩を踏み出すにはどうすればいいのか、校区ゼミではそんなことも話し合っています。ご近所の困りごとの解消、高齢者の生活支援に向けた互助活動が広がることを目標に、今年度も地域互助活動について学ぶ校区ゼミあったかハートラインが始まっています。校区ゼミに関するお問い合わせは、高町役場障害学習課地域共生社会づくり推進担当までお問い合わせください。